はい、こうたくん起きて。はい。いくで。はい、まだまだ、はい、まだ。これは誰かのお兄ちゃんです。ゆうがくんのお兄ちゃんです。はい、なんか感想言って。何のなんかの感想って何？感想、思ったこと。なんか驚いた。ほんま？はい、じゃあねー。